こんにちは、メディケイトの細井です。今日はチャンネル登録者数が1000人突破ということで動画をお送りします。まずはチャンネル登録者数1000人、皆さん本当にありがとうございます。皆さんに実際の医者の生活だったりとか、あとは医学部受験についての情報をお届けしようと思いまして、このチャンネルを設立して、なんだかんだもう半年ぐらいになりますでしょうか。ついに一つの目標としていたチャンネル登録者数1000人をついに達成することができました。見てくださっている皆さんのおかげです。本当にありがとうございます。今年は医学部受験業界は激動の年でした。まずは、文科省の局長の収賄の事件から始まって、学部の不正入試についての外的な言及が強く行われた年です。僕らは10年以上前に医学部受験を、経験した身として、まあいろんな視点から、情報を発信したり意見を言ってきましたけれども、まあ入試という特性上平等であることは必要だと思いますし、今後も、まあ、女性だったりとか多様性を不平等に扱うっていうのはやはりよろしくないことだと思いますし、もしそうするのであればちゃんと明記をしてやるべきだとは思います。そういった問題が今後の医療の発展だったりとか大きな問題の解決につながっていくと思います。まあ、今回の事件を通して、医学部受験について深く考えた人もいらっしゃると思いますし、医者という仕事について考えてみた人もたくさんいると思います。僕ら医者としてはやはりある程度は、まあ、仕方がない部分もあるんじゃないかなと思う部分もありますけれども、今後やはりね、医者を目指す人たちがやっぱり努力が正当に評価されるような入試だったりとか、医者になってからも、まあ、気持ちよく働けるような社会ができるということを本当に心から望んでいます。まあ、この動画を配信していて心残りとしては、あまりそのコメント欄だったりとかそういったところに、まあ、深くコミュニケーションを取れなかったところが一つ心残りです。なかなかコメント欄にこういう動画を配信してほしいっていう、まあ、コメントがあったりとか、してくださったんですけれども、なかなかご要望にお答えできなくて申し訳ありません。1000人を機に今後は見てくれている方々がこんな動画を見たいっていうものを極力努力して配信していければいいなと思っています。ですから、この動画のコメント欄の方にこんな動画が見たい、こんな情報が欲しい、この大学について知りたいっていうのを、ぜひ、記載していただければ、皆さんの要望にお答えする形で動画を出していければいいなと思っています。実際このチャンネルを見てくださっているのは、もちろん10代だったりとか20代、まあ、若いね、受験生だったり医学生の方々っていうのは非常に多いとは思うんですけれども、40代50代といったお父様お母様方世代の、視聴者の方々もいらっしゃると思います。ご自分が医者でない場合は、医学部の現実の事情だったりとか、医者になってからどういう働き方をしているのかっていうのはなかなかわからないところだと思いますけれども、ぜひこの動画を見ていただいて、まあ、お子様にですね、医者について医学部について話してあげる一つのきっかけにしていただければいいなと思っています。そしてこの動画を見て何か考え方だったりとか、まあ、将来の夢にお医者さんになりたい、医学部に入りたいって思うような心境の変化があってくれたりしたら本当に心から嬉しいことですし、僕らはメディケイトという塾を僕らと出会ったことによって、その子の人生を変えたいと思って塾を経営しています。僕らと実際に授業を通して意識を変えていく、医学部に合格するという思いを強くしていって、最終的には自分の力で、学習能力を高めて合格してもらうというのがうちの塾のコンセプトです。そうすることによって、家族みんなが笑顔になって家庭全体が幸せになることを心から望んでいます。これから2000人3000人と、頑張っていきたいと思います。見てくれてる方々に本当にね、有意義な情報を配信できるような、チャンネルにしていければいいなと思っています。メディケイトという塾もぜひホームページ等で確認していただいて、もし受験相談や、その他、まあ、美容外科の相談でもいいです。何でも相談があれば僕の、インスタグラムやフェイスブックなどから連絡するようにしてください。本当にチャンネル登録者数1000人ありがとうございました。それでは今後の動画もお楽しみください。バイバイ。